考えてよな、馬券取れんだったらよ、考えるよ。俺らが考えたり悩んだりね、それは資金繰りだけだよ。馬券のための資金繰りでしょ。競馬っていうのはスポーツだよ。けどもお前、馬券っていうのは違うぞ。馬券っていうのは金絡んでんだから、好きな馬がどうの、好きな騎手がどうのとか、そういうことは関係ないんだよな。俺が日々ここでいろんなことを話をしてるのは馬券だからね。当たんね、俺が何言ってもしょうがないから言わないでしょっか。せめて北王子が当てなきゃダメだよな。そのためにあいつ呼んだんだから、あいつも当たんねえんだからさ、話になんないよ。馬券が当たる当たらない、日々言うように、来るものは来るし来ないものは来ない、来なきゃしょうがない。俺が二十数年やってるんだけど、その二十数年の中でさ、何を得たか、また何を失ったか。馬券を買う連中はもう言わずとして分かってると思うけど、失うものの方が多いよ。だけど何を得たか、このサイトを見てるお前さんたちを得たんだよ。俺を支持する支持しない、それは自由だけど、俺が得たとするならばお前さんたちだよ。問題はさ、なんでこんなに当たんないものをさ続けていくんだよ。毎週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 ならいいけど、俺ら毎日だからな。なんで続けていくの、こんな暮らしを続けていく覚悟があんのってこと。自由に生きようとか、常に自由でありたいとか、そんなこと考えれば考えるほど不自由なんだから。でもまたやるでしょ。それで、なんでそんなきつい旅続けるの、何が欲しいのと、何を言いたいの、何を伝えたいの。だから当てた金で何を得たいの。何が欲しくてやってんだろう。僕もあなたも君たちも何をしたいの。馬券を買うことによって消費暮らしがどんなものなのか分かっているのかい。その日暮らしがどんなものなのか分かっているのかいと。ルイジアナだから、オールカマーっていうのは要はさ、はい、読んで字のごとくね、オールカマーなんだよ。だから何、神戸新聞杯っていうのはさ、読んで字のごとくさ、神戸新聞が主催なんだよ。だから何、なんとか記念だ、なんとかステークスね、どうでもいいんだよ。今日がどうの、明日がどうの、来週がどうの、そういうことじゃない。今だから、今のつながりで明日になり明後日になるわけでしょ。だから今日の段階で来週の G1 の予想だとか無意味じゃない。まあもちろんさ、馬だってさ生き物だから能力の差はあるよ。人間だってそうだろ、まあ、イデラッキョが速いっつったってボルトの方が速いだろ、それはあるんだよ。だけどじゃあイデラッキョとボルトが走って絶対にボルトが勝つという言い切れる。騎手に馬さん数字が5だ、騎手に馬さん数字が5なんだけど、この数字の5が騎手の能力を上げ馬のポテンシャルを上げるんだな。その馬に対して入った枠、背負った番号が勝つべき数字であれば勝つってことなんだ。この世に生きとし生けるもの、これは人間に限らず馬でもそう、タヌキだってハクビシンだってスカンクだってヒヨドリだってみんなそう。この世に生きとし生けるもの全て生まれた時から数字を背負うでしょ。最初に何背負う、生年月日っていう数字を背負うでしょ。生まれた体重、一生数字に支配されてる。そして大成した人、くすぶってる人間、全部これは数字の仕業だからね。だから俺がやろうとしていることは、その数字を組み合わせをね見抜こうと。
そのために日々努力をするんだけど、そう簡単に見抜けないんだよ。俺だって数字に支配されてるんだ。数字から逃れることはできない。中央競馬にしても地方競馬にしてもさ、枠順発表抽選でやると全部そうだよな、はい、なのにさ、そこに触れてる記事がない。それを公表した映像もないよ。どういうことだよ。ハッハーとこの馬を勝たせたいのかなという組み合わせを感じたりすることがあるね。あ、この馬を何勝たせたくないのかとかさ、まあ、それはあくまで俺の主観だから、それはいろんなことがあるんだろうけどさ、あのオルフェーブルがね、この間フォア賞を勝ったけど、凱旋門賞の当日あの馬がいい枠順に入りいい番号を背負えば勝つよ。外国勢はさ、彼を勝たせないようにするよね。だけどさ、勝つものは勝つでしょ。彼が勝つであるならば、勝つべき番号を背負う、それだけだよ。騎手に馬3、数字が5、この5っていうのはね、10であり20なんだよ。数字だから。かつてジャイアンツのね、王さん、張さん、ああやってスターたちはさ、やっぱりいい数字を背中に背負ったんだ。奇数じゃねえか。奇数の奇は奇跡の奇と、偶数の偶は偶然の偶とよく言うんだけど、それは奇数と偶数しかねえんだからさ、ね、どっちか奇数でどっちか偶数なんだよ。とにかくね、これは俺もそうなんだけどね、ついてねえ人間っていうのはやっぱりよくねえ数字拾うんだ。でどんどん拍子にこう出世していって大成するやつっていうのはいい数字拾うんだ。これは馬も一緒、動物も一緒、犬でも猫でも猿でもキツツキでも一緒だ。数字、この数字を味方につけない限りは